YouTube に上げたら2億回再生ぐらい。2億回再生。あれ2億回再生の NG です。BB つけてるのショコラか、トヨタか、ジャッキーしかないな、BB は。ザ・ジャッキーの映画です。そうですね。兵頭大輝のシネマな話。さあ、というわけで兵頭大輝シネマな話始まりました。今回も谷口さんでございます。今回はですね、ポリスストーリー3、ジャッキーチェーンですね。なぜか3を取り上げます。さあ、それでは映画界の妖精古野さんから妖精、内容を、お願いいたします。はい、まずポリストーリー3に入る前にですね、ポリストーリーとはジャッキーチェーンが監督を主演を務めるアクション映画なんですけれども、まずですね、そのかなりスタンドなしでやる過激なアクションが売りなんですけれども、大ヒットしてシリーズ化されたんですけれども、このポリストーリー3からですね、監督が変わっております。で、1と2はストーリーがつながったんですけど、3は単独のストーリーで楽しめるという内容になっています。ストーリーはですね、この東南アジアの麻薬を牛耳るチャイバっていう人を捕まえようとしていて、この香港警察のチェンと中国警察のヤンがコンビを組むんですけれども、ここの組織に潜入するためにチャイバの腹心のパンサーという部下をですね、脱獄を手伝って味方と思わせて組織に侵入します。で、その後、潜入捜査を経てこうチャイバを捕まえることができるのかといったストーリーになっています。年間500本見る映画界の妖精ですこれなんでこの3に紹介したら、谷口さんがね、その好きな一本でもあるんですよね、はい、そうですね、うん、ジャッキーの現代劇アクションでは僕の中ではポリスストーリーが3が1位で、だから劇場で見た時にもうその面白さにちょっとドキドキしてきたんですけど、これ最後ちゃうかって思ったんですよこれ超えるジャッキーもうないわ、何十年ももう見られへんわと思いながら、うん、劇場で見た記憶もあって、実際僕の中で3を超えるジャッキー映画はまだないんですよ。現代劇の頂点は僕は3で、ポリスストーリー3で、時代劇の頂点は水拳2なんですよ。ああ。水拳2も見た時に、あ、もうこれ最後やなって思いながらもう言うたら今から約20年前にもう谷口さんのジャッキーはもう全盛期迎えてたっていうことです。そうですね、ジャッキーファンの方とかに聞いても同じ意見結構多くて、ワンもめちゃめちゃ面白いですよ。ポリスストーリー香港国際警察はもうやっぱりジャッキーの代名詞的になる、まあ、なんていうんですかね、痛いアクションと破壊が満載だったのが1作目で、2も好きなんですけど、やっぱり3がえげつなかったなという見せ場の連続というか。フロンさん見ました？はい、拝見させていただきました。これはこれを取り上げるから見たってことですか？あ、そうです。どうでした？スリーから入ってるからこれしかわからないんですけど、うん、めっちゃ面白くて、でも正直このヤンさんが、ミシェルヨーがもうすごすぎて、そのバディムービーとして面白かったんかなって、なんかその相乗効果でお互いが入ってたんかなと思いました。だからミシェルヨーのちょっと海外の名刺代わりみたいにもなってると思うんですよ、うん、これがあったから後に007に出れたりとか、今はハリウッドでね、活躍してますけど。あと、子供が急に横に来て見出して一緒に。ヘリコプターのシーンで、わーって釣られて。ラストの。はい、で、子供に、見てみこれジャッキー。はい、スタントなしやで。はい、って。で、これ見てみて。命綱もあらへんわ。もう持ってるだけやジャッキー。って言うたら、何のためにこんなんすんのって。もういやいや、そう言われたら終わりやん、はい、ジャッキー全面否定やん、それこれをするからジャッキーやないかそうです、ね、ということを必死で説明してることは、やっぱり谷口さんが言ってるみたいにザ・ジャッキーの映画なんですね。そうですね。いや、アクションがちょっとえげつなくなかったですか、うん、ヘリコプターのとこもそうなんですけど、うん、何やろうな、この畳みかけてくる感じ。いや、だからやっぱり戦いのところもやっぱり見応えありましたよ。なんかやっぱり1990年前半なんですよね、作りが。いいも悪いも、うん、NG シーンがポリスストーリー3一番 NG シーンの中で好きですね。あ、見ました？ NG シーン見ました。あの、普通カメラってクレーンカメラってあってね、こうウィーンってこう上がっていくカメラが普通の映画の撮影現場あるんですけど、はい、ポリスストーリー3のクレーン、ほんまにクレーンに吊らされてたでしょカメラ僕、あんなクレーンカメラ見たことなくて見ました。しかもなんかベニヤ板みたいな
の上に乗っけられて、もうベニヤ板の四隅、ワイヤーみたいなので釣ってるだけですよ。何の策もなくて。こうやって待ってたでしょ。撮影始まるの待ってた。カメラマン手振ってて、ぐーって引いたら、ほんまのはしご車みたいなクレーンの上にね、吊らされてるんですよね。いや、えげつないっすよ、これ。あの現場、行ってた人はもうどんな現場でも行けるみたいなことちゃいますよ。もうジャッキーと思ったんか、もう面接もすぐ採用ぐらいの。いや、でもそれで言うたら、ジャッキーは、ヤンに、こう、武道をみんな練習してるとこ連れて行って、冒頭のとこですよね。うわーってジャッキーが見てるときに、この乗って、ゴリゴリって回って、後ろ回るやつ、はいはいはい。あれが次のちょっとオチにはかかってくるんですけど、はい、ジャッキーの、はい、コメディ部分に。はい、まずその振りの要素でしたら目につきすぎんねんってないですか、ね、そうです後ろのやつ何してんねんってなるんですよ。これぜひ見ていただきたい。そのヤンに、まあ、確かにあそこは武術の訓練場ですからね。そうでしょ、はい、多分ボケ先やったと思うんですよ。あこれ使いたいな。あれこれでジャッキー乗ってガーって出て行って、はい、最後気に吊るされるんですね、はい、オチで言うたら、はい、ほんで何してのジャッキーみたいになるけど、はい、それからジャッキー木から落ちるんですけど、はい、完璧に落ちるまで耐えてる感じで翼がってるんですよ。はいはいはい、であそこで、あそこがしたいがために初め振りでジャッキーがこうやって見てるときに後ろでこうやってわーってこう回転して勢いんですよ。はいはい、見ました NG 最後見ました見ました見ました。ジャッキー見てるときに回ってるやつがキンキンきすぎてジャッキーの後ろチリってなって、はい、痛ってなって NG 出てたじゃないですか、はいはい、あんな思いするのとはあのボケの受け度って言ったら全然ね平均取れてないですよ。めっちゃ痛かったと思いますよ、はい、回転するやつ。しかも NG 集のあれ、トリ取ってませんでした。トリ取って最後。一番最後。あれで激襲って出ませんでした。出ました。だから、地味によっぽど痛かったんですよ、じゃあ。はいはい。これ最後にしてくれと。これ最後やで、絶対って言ってる。本編のボケの受け度で言うと、はい、ちょっと、釣り合い取れてなかった。それぜひ見ていただきたい。3の凄さってほんまに NG 集に全部反映されてて、最後の列車の屋根の上で戦うとこでもヘリコプターにちょっとジャッキー当たるみたいな。当たります当たります。やばんないですか。いやもうあれはちょっと蒸気してますよね、ジャッキー。あとミシェル・ヨーが、ね、車のボンネットにボンって落ちて OK やのにボンネットから落ちたでしょ。落ちました。でみんなブワー走っていく。落ちて、やばいって助けに行ったやつも落ちて、うわーって落ちて、あれ普通に YouTube に上げたら2億回再生ぐらい2億回再生あれ2億回再生の NG です。あれをエンディングで普通に流してる時代ですもんね、はい、あれ事故ですよ普通の。いやこれなんかかなりやばいんですよほんまに。アクションとしてあの列車走ってる列車にミシェル・ヨーが、まあ、モトクロス型のバイク乗ってこう並走してジャンプしてあの列車の屋根の上に着地するんですけど NG 集でポンポンってなってるじゃん。通り越してもてるじゃん。あれどうなってんねんってなりません下でね。でなんかちょっとだけクッションみたいなところには落ちてはいくんですけど、はい、はい、カットですって谷口さん、はいはい、あのバンバン落ちて、はい、では次あの止まろうなって言われて行きます。嫌がったと思うんですよ。行くわってもう無理やってやっぱりさ、はい、ってなった時に来たんじゃないですかジャッキーが。ちょっと時間ちょうだいって。ちょっと、うん、誰もなんか遠目で。はい。ミシェル・ヨーが見て。やります。何やったんやって。そうですよね。何やもうやんねや。それ取ったら次の日なんか知らないですけど、じゃあ車のボンネットに落ちるシーンを見て。よばーい。よばーいって言ったらバンガン。ガラガラもうマジで無理やってってなれないですか。いや言ったやん。だからスタントマンという職業の方がおんねんから頼んだらよくねってなりますよね。はい、なんで私に刺すのわざわざ、はい、なっていや言ってるやろってぐらい切れたと思います。急にもう気強そうですもんねミシェルよ絶対かけて上がるやろそんなん。あんな止まるわけないあんなとこでってなってスタッフとかなった時にジャッキーちょっとだけ、ちょっとだけか、ちょっとごめん、ちょっとだけ、ちょっとまた離れてやりますってなったんちゃう。しか考えられへんもんな。でも、
この段階でポリスストーリーっていう一つ、もう一からの、はい、出てる筋が出てるから、ミッシェル・ヨーデさんですか、はいはい、もうやっぱここで投げたいうのもあった。まあね、でもほんまこれがあったから今がありますしね、ミシェル・ヨーも。ポリスストーリーはやっぱ歌が燃えますよね、プロジェクト A と同じように。ああ、いいですね、はい。ハンティモーマンホンティートイサンヘプタンティー、こうなりますね。もうちょっとこうなりましたね。あれ燃えますよね。ちょっとヘリ探しますよね、まず。でもこっからこれになるんですか、ポリス。あ、レジェンドです。レジェンドになるんですか。正式なシリーズはポリスストーリー香港国際警察、クーロンズアイ、ポリスストーリー3、ファイナルプロジェクト、この4作なんですよ。あとは別に関係ないんですよ、この本家ポリスストーリーシリーズ。これも関係ないんですか。全然関係ない、別の人間の話です。このジャッキーが年いった話じゃないですか、ね、じゃないです。飲んだくれてなんやっていうやつですもんね、はい、あれ。チャン・カークイとして、香港警察の人間を演じてるのが4作までです。ややこしいのが、その何年後かに香港国際警察っていうタイトルの映画出てるんですよ。いや、一緒やんってならないですよ。ちょっとややこしすぎません？これ見たな。これ一気に同僚、うん、そうですそうです、全部知らないでしょ。みんな吊るされてて、落とされて。なんでこんなやつにしたんや。警察孤児って言うんですよ、ポリスストーリーの香港のタイトル。はい、警察、あの、ゆえのことって書いて警察孤児。これも一応、新警察孤児とはなってたと思うんですけど、でも全然、もうこのチャンカークイではないんですよ。全然知らんかった。これあんまり知らん人からしたら意味わかんなくないですか。続編なんかなとか思ってもらいますよね、はい、まだ全然違いますもんね。これちょっとこうごまかしてあかんよそんなん。ジャッキー日本もね、いろいろタイトルややこしいのをつけがちなんですよね。プロジェクト A から、プロジェクト A は全然 A 計画っていう現代なんでいいんですけど、今度僕楽しみにしてた新作があるんですよ。ヴァンガードっていう映画なんですよ、はい、ジャッキーの新作で、監督も確かポリスストーリー3のスタンリー・トーンやったような気するんですけど、うんうん、ヴァンガードいつ日本で公開されるのやらなって去年ぐらいからずっと思ってて、やっと公開決まったってなったら、うん、タイトル、うん、あかんやん、あかんやん、プロジェクト V はもうダメです。だから下にヴァンガードって現代ヴァンガードでよくないですか。だからちょっと匂わすんやめへん。いや、これ何なんでしょう。これこそほんまにその、わかんないですけど、映画会社で会議あるわけですよね。ジャッキーの新作買いました。ヴァンガードです。ええんちゃん、そのままでって普通ならないですか。でもなんかやっぱり、ジャッキーらしさを出したいんでとかって誰かが言うんですか、映画配給会社。でもやっぱり一番お客さんがおって思ってもらえるタイトルにはしようと思ってるんじゃないですかね。それがこう、ちょっとこう、匂わせることであっても。プロジェクト V ってもう一番却下じゃないですか。スパルタン X があったから次サイクロン Z でしょ、うん、そのファースト、なんかなんとかアルファベットみたいなのやったらジャッキーやみたいな。いや、これはでもちょっと厳しいな。プロジェクト A シリーズは海兵ですもん。ああそうか、海兵やのになんでプロジェクトの方を取ったんやろうなっていう。新世紀のスパルタン X だみたいなんで、スパルタン V。 何でもできますよ。いや、何でもできるよ。プロジェクト B。 プロジェクト BB はあったと思います。BB 出してんすかもう。プロジェクト BB 出てたと思います。 BB つけてんのショコラかトヨタかジャッキーしかないな。 BB は今日 そのポリストーリー3を見てね、その谷口さんが言う、もうこれの現代はもう、まあ、来ないなっていう、ね、谷口さんのおすすめ、それ見てもらってからプロジェクト V 見に行って、ラクサというよりもいい意味のこの、ね、枯れてきたジャッキーとの比較で見たりも楽しいと思うけど、5月7日予定、なんやかんやでやっぱりジャッキーですもんね。いや、お前もっと作ってほしいですもんね。今回は、ジャッキー・チェンのポリスストーリー3でございましたけども、いかがでしたでしょうか。また皆さん、今後やっていく映画も告知していきますので、その時はまたよろしくお願いします。というわけで、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。